まずは試合お疲れ様でした。と試合振り返って一言お願いします。まずこの球国っていうのはその去年からずっと負けてた、公式戦でずっと負けてたチームで、でプリンリーグ戦でも負けたからここで勝って、でまあ、試合は前半はちょっとあまり良くない形で迎えてしまったんですけど、後半で2点ポンポンと入って、まあ、そこから勢いがついて、でそのチームの士気も上がって最後、まあ、1点決められたんですけど、まあ、最後の守り抜くことができました。では次の試合に向けて一言お願いします。次は東海で新人戦のベスト8で負けているので、まあ、回を返すためにもしっかりいい準備をして次に勝って絶対に決勝に行きたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。